まあ、悔しいです。今日はスタメンで出場して前半からかなり動きを見せていましたけれども、どんな思いで臨まれたんでしょうか。まあ、自分の良さを出そうと思って、まあ、それがいい方向を向いたと思います。そして今シーズン初ゴールありました。ゴールシーンを振り返っていただけますか。積極的にいった結果だと思いますし、これからどんどんチャンスが取っていきたいと思います。こちらの馬場選手が今日で J2 通算100試合出場達成ということですけれども、まあ、素直に嬉しいと思いますし、まあ、これからどんどんもっと積み重ねていきたいと思います。それでは最後にサポーターの皆さんにメッセージをお願いします。まあ、本当に今日は多くのお客さんが見に来てくれて、勝てなかったのは、まあ、残念な気持ちですけど、これからどんどん勝つためにチーム一丸となって頑張っていくので、これからも応援よろしくお願いします。